社会民主進歩同盟とは社会民主主義の欧州議会の政治会派。これまでに幾度の解消を重ねており、会派としては1953年の欧州議会の設立時まで遡る。1999年の欧州議会議員選挙までは欧州議会における最大会派だった。現在の名称となったのは2009年6月23日のことであり、 同年の選挙の結果、第二会派となった。欧州議会の前身である欧州石炭鉄鋼共同体の共同総会が設立された1953年6月23日、最初に設立された会派の一つとして、社会主義グループが結成された。会派の本部、事務局はルクセンブルク市に置かれた。その後欧州議会が、 各国政府からの議員任命制となった1958年以降も会派は存続し、1979年に欧州議会が直接選挙制となった際には議会最大会派となった。1987年、単一欧州議定書が発行すると会派は協力手続きに必要な院内過半数を確保するため欧州人民党グループと協力するようになる。これ以降、 この左右連携は欧州議会を主導し、一時期を除いて議長職を両会派で分け合ってきた。その一方で会派に参加する各国の国内政党は欧州議会の外でヨーロッパ規模で活動する組織を結成し、1974年には欧州共同体社会主義政党連盟を創設する。その後、この組織は1992年に欧州社会党となる。 欧州社会党の決闘を受けて、1993年4月21日に欧州議会における会派名も欧州社会党グループに改められた。1999年欧州議会はサンテール委員会が提出した予算案の承認を否決した。これは欧州社会党に所属する欧州委員会委員のエディット・クレッソンと、 マヌエル・マリンに対する不正の調査が行われていたためである。欧州社会党グループはサンテール委員会を支えていたが、後に指示を撤回することになり、サンテール委員会は総辞職を余儀なくされた。2003年、会派は結成50周年を迎えた。結成からの50年間で13人が会派代表を務め、そのうち2名が女性だった。 記念式典がブリュッセルで行われ、その際プラウドオブザパスとコンフィデントオブザフューチャーというスローガンが掲げられた。欧州規模の政党としての欧州社会党と議会内会派としての欧州社会党との区別をつけにくいとして、2004年7月20日、会派は欧州議会社会主義グループという名称に改めた。この時、会派ロゴも変更し、 欧州社会党との区別をつけやすくした。2007年の時点で社会主義グループは第二会派となっており、ラトビアとキプロス以外の加盟国の議員が所属していた。ところが2009年の選挙において社会主義グループは大敗を起死した。そのため社会主義グループでは欧州社会党に参加していない政党からの議員の参加を模索することとなり、 イタリア民主党所属の議員が会派に交流することとなった。イタリア民主党からは14人の欧州議会議員が社会主義グループに交流することとなった。ところが、同党所属の欧州議会議員には8名が欧州自由民主同盟に所属している。イタリア民主党は中道左派としては幅広いものであり、社会民主主義やキリスト教左派の色が濃く、またかつては キリスト教民主主義に所属していたり、政治志向が異なったりするような欧州議会議員が所属している。このため新たな会派名を付けることとなった。当初、新会派名は欧州社会民主同盟というものが検討されたが、これは欧州自由民主同盟に告示しているとして却下された。そこで、会派代表のマルキンシュルツは2009年6月18日に、 社会民主進歩同盟を提案し、同月23日に解消した。2020年4月現在、執行部は以下の10人で構成されている。ディーモレフランス労働者インターナショナルフランス支部、ヘンドリク・ファヤット、ヘンドリク・フェイットベルギー社会党、ピエール・ラピフランス労働者インターナショナルフランス支部、ビリ・ビルケル・バッハ。 ビリー・バークルバック、西ドイツ、ドイツ社会民主党、ケイテ・シュトローベル、ケイト・シュトローベル、西ドイツ、ドイツ社会民主党、フランシス・バル・フランシス・バレス、フランス、労働者インターナショナル、フランス・シブ・ジョルジュス・ペナール、ジョルジュス・ピナル、フランス社会党、ルート・ビヒ・フェラー・マイヤー、ルート・ビヒ・フェラー・メイヤー、西ドイツ、ドイツ社会民主党、エルネスト・グリー・ン・エルネスト・グリーン、ベルギー社会党、ルデア・ルント、 ルーディアーント西ドイツドイツ社会民主党、ジャンピエール・コット・ジーン、ピエール・コット・フランス社会党、ポーリングリーン、ポーリングリーンイギリス労働党、エンリケ・バロン・クレスポ・スペイン・スペイン社会労働党、マルティン・シュルツドイツドイツ社会民主党、ハンネス・スー・ボダ、ハンネス・スワボダ・オーストリア・オーストリア社会民主党、マルティン・シュルツドイツドイツ社会民主党、ジャンニ・ピッテルダ、 ジャンニピットラ、イタリア民主党、ウード・ブルマン、ウード・ブルマン、ドイツ・ドイツ社会民主党、イラチェ、ガルシア・ペレス・イロチェ、ガルシア・スペイン・スペイン社会労働党、ありがとうございます。